もう100点ですよ。100点。超かっこいい。ありました。すごい。いいね。はい、ありがとうございます。タイヤを、なんだろう。はい。チェックがなんか向こう側に来たんで、でも、そうなんだ。それそうなんですか。おかしいな。変だよ。なんかもう全然、どっと大変なことになるかと思ったら、意外とコンパクトに収まってる。そうなんですよ。本当は、こういう感じで、もうちょっとそうだよね。でかいだよね。上手だなぁ。なんだよこれ。もっと後ろより超長くなっちゃうんだと思ったの。それもその感じでいいなと思ったけど。何この収まり。ここは元のペーパーを。なんだよこの収まりは。こっちだなこれ。これ多分。あれこれ巻き乗りしちゃうあれなんか巻き乗りしたくなってきちゃったよこれ。音もだいぶあとアクセルワイヤーをそう。ありがとうございます。ありがとうございます。こんな期間なる？こんな期間なる？ありますかね。ぐらいで。昔のバイソンなんかで実はバイソンぐらい。怒られないよこれ。この間のはダメだけど。この間のはダメだけど。これかけて大丈夫なのか。やばいって感じでしょ。これは大丈夫だよ。何これ。あれだよね。換気の袖のスタンドをかけてポンプとつけてもいいけど、してもらう。いいじゃん。お店の人に上手だねっていうのは変だけど。そう。いやもう、ちょっとよく考えたね。これ、バランスいろいろ頼みましょう。
ごい、100点。出た。もう超かっこいいこれ。もう100点ですよ、100点。超かっこいい。普通なんかマフラーがここまであってそこにこれをくっつけてなんかちょっとギクシャクする感じあるじゃん。それがないもんね。何にもギクシャクしてないんだもん。こっちの方がかっこいいぐらいだもん。だって面白くない？消音器つけた方がかっこいいってなるのはすごいよね。普通、ね、余計なものをつくからかっこ悪くなってまあこれでいいよってなるはずがこっちの方がかっこいいもんだって。これで山走ってても怒られない音だよ。オートバイが走ってる音になってるのこれ。